はい、どうも、こんにちは、こんばんは。おはようございます。あるです。なんだっけ。I'm Fish ですね。よろしくお願いします。さあ、何をすればいいのかな。なんか赤いものだらけなんだけど、とりあえず噛みついてみるか。ちょっと待ってね。誰か。氷はなくなってドアには、待って、今何分やってんの？ここが、20分くらい。よし、オッケー。血だまりがあるから。うわ、これはちょっとえぐすぎんか。なかなかちょっとすごいな。なるほど、話は分かったが、話は分かったが、これどうすんだ他に。もうちょっとやってみるか。ちょっと赤すぎるな。ああ、これ。足りてるね。足りてるけど、ありえないっすね。ありえないけど、まあ、これでいいならいいだろう。もう一本目は？ああ、赤いところいっぱいあるな。とりあえず、噛みつけんだろう。中に、こうか。ちょっと足りなくない？どうしよっかな。これ、なんだ？カメラの向こう側行っちゃってるのか。これは？これ噛めない？これを無理。ひどいよ。これはちょっと。うわ。そういうこと？うわ。これはすごい。ひどいな、これは。もう助かる命も助からなくなりますね。でも、いっか。犠牲の上に成り立ってるんじゃ、生き物は。いやー、犠牲の上とはいえ、ちょっと犠牲が多すぎんか？この輸血パック、1、2、3、4、5、6、7、8。9、10、11、12。しかも AB 型だからな、これ。この大量の輸血パックで一体何人の人間の命が助かるんだろうか。このピラニア君は何人の、ねえ、何人の。これ出てる？ちゃんと。一回噛みつきゃ大丈夫だよね。出てるよね。ね、どんだけのこの人間を犠牲にしているんだろうか。まあ、いっか。何を犠牲にしたってね、ピラニア君にとってはこれが大事なんだから。物の数ではないのかもしれないな、大事なのは。自覚があるとか、そっちの方が大事かもしれないな。で、もう、赤すぎる。多分ね、もうちょっと開けられると思うんだよね。うわー、まだあるもんね。いくらでもあるもん。いくらでも、あと、これしかないのか。じゃあちょっと、もうちょっと傘回すために、犠牲になってもらうよ。このね、この輸血パックを使う未来の患者には。ピラニア君が助かるにはこれをするしかないんだ。やるでしょう。はい。よし、じゃあドアノブ行こうか。これで多分足りるでしょ
よし、行った。あれ？ごめん、行けなかった。よし、入った。赤い。赤すぎる。さすがにでも病院の人びっくりするだろうな。なんかちょっとホラーゲームっぽい冷蔵庫。冷蔵庫じゃねえな、これ。ビデオデッキか。なんて書いてあるの、これ。ラウンドライ。意味がわからないです。ごめんなさい。これはボッサ。ボッサってなんだろう。バルボッサ。人の名前かな。ああ、人体標本。怖い。骨。怖い。やめておこう。いやー、パズルね、難しかったよね。ちょっと待って。コメントをいただいていたのにまだ返していないんじゃないか。これパソコンがね2台あるとすぐこちらでね見れるのがとってもとっても便利。ノートに書く必要がなくなっちゃうけどね。ああ手術の練習、多分ね昔ドラマとかで見たんですけど、例えば動物とか魚だったかな、動物とかの心臓とか内臓を使ってその血管と血管をつなげる、そのなんかバイパス手術みたいなの、人間のね人体でもやるんですけど、それを動物のその内臓とかを使って実際にやるっていう練習するっていうのが今でもやってんのか、まああるらしいですよ。実際にその練習としてさ、そういうコンテストみたいなのもあってね、技術とかその速さとかそういうものを競う。まあ、競うもんではないですけど、ね、その、早く、手術がさ、終われば、その分、ね、患者の負担も少ないし、ね、自分の負担も、パン。自分の負担っていうか、お医者さんのね、お仕事ってどういうシステムなのか、わかんないですけど、やればやるだけ、歩合制なんですかね。歩合制ってちょっとね、人体なんであんまり、ぬ血が足りてないな。血が足りないのか、なんだこのさ、周りが赤すぎてさ、自分が何に噛みつけばいいのかが、さっぱり、わからんのだが、 BGM はでかいしな。ここ行けるっていうか、ここから来た、違いますね。なんだこれは。また蓋がありじゃん。これあれですね、ちょっと もったいないっていうか、まあ蓋が開いてるけど何にもない。まあ、よいしょ。何にもないか。じゃあいいや。まず、ここ、開けちゃいましょう。なんで書いてある？プラスターマスター。何の意味？おお、すごい。ちょっと待って。この、いいよ、離して。やばいよ。このタンクも血液が入っていたの？タンクじゃない。血液って、そのタンクに入れるもんなの？ちょっと分かりませんけど、これ一人や二人の血の量じゃねえだろう。この海藻の半分が血で埋まってるぞ。血じゃないのかな、これ。もしかしたら血に見立てた絵の具のね表現なのかもしれない。そう思わないと、さすがの俺もさすがに人殺しが過ぎる。まあいいか。じゃあさっき言ってたところはなんだっけな。あ、そうそう、トゥームレイダー好きの方も、はい。
インターナショナルね、あれも、なんだかんだでね、面白かったよね。まあ早速ね、動画、早速じゃないですけどね、もうずいぶん前の動画ですけど、まあ見ていただけるなら、ゆっくりね、見ていただければなと思います。ゴールドもね、やっているので、まあその辺も見ていただければと思うし、今後ね、そのリマスターのお話もね、あるけど、その前にね、手元にゴールドっていう謎のね、ゲームがあるんで、そちらの方に、まあ、手つけていきたいなっていうのが、まず一番、ごめんね、ちょっと迷っちゃったね。どっかさ、この辺にさ、スイッチっぽいのがあって、そこにね、行きたいと思ってるんですけど、完全に迷いましたね。困った。まあ、ゴールドは、あそこか。ゴールドは、まあ、短いね。ゲーム、ステージも短いし、難易度もね、自分が思っていたほど、飽きました？飽きましたね。よし。これさ、ピッて言わな。おお、なんだ？あ、グレッグ！これは、すごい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 。うわ、病院から大量の血が噴き出して、これは深い。そして、排水口も真っ赤っか。うわ、これ、病院なんて説明するんですかね。原因はピラニアですと。さすが、おっと。さすがに言えんだろうしな。よし、言ってもいいんだろうけど。ピラニアに損害賠償請求できませんからね。いや、あれは血じゃなかったんだ。AB 型とは書いてあったけど、多分血じゃなかったと思うしかあるまい。それともやっぱり、自覚しておくか？やったね。噛み進め。ピラニアを埋められていく。あ、これでいいんだね。そう、金魚くんたちにね、会うためにはこれが必要だったんだ。彼には。それでいいんだ。これさ、個別にさ、ムービー作ってるんですかね。いやー、感動の最終回ですね。ねえ、だからトビウオくんとピラニアくんと、あとこのハリセンボンくんの個別のエンディング、個別じゃねえよ、ムービーがあって、ねえ、これがまた2人いるエンディングっていうか、ね、ムービーが入るから、何通り？ 4 通りか5通りくらいのやつがあるのかな？ 1、2、3、4、5通り、そうだよね、多分。間違ってたらどうしよう。ごめんね。光源コロコロ。コロコロってことは俺助かるのかな？寿命長いのかな？陸にいられる。おお、カモメ。あ？カモメかこいつは。許さねえぞ、あいつ。あ？よし、行ってみるか。この子のスキルは、まあ、膨らむことであります。一体何をすればいいんだ？この子がだって膨らむからって言って、別にね、何かあるわけではない。しまった。完全に落とし穴罠だった。まあいいや、まあ、どんどん行きましょう。あと10分？30分くらいから始めたから、まあ、ちょうど
生児くらいになればいいでしょう。今更なんだけどさ、これ音声とゲーム音と一緒に全部録画録音できてるんで、とっても便利じゃあ便利で、音のねズレとかもない、危ないないんでいいんですけど、一つね悩みどころがあって、例えばこっちのねマイクの方で、まあ、くしゃみをしちゃうとかむせちゃうとか、まあなんかね銃声がね発生するね発砲音があるとかね、猫とか子供のわめき声、どうなんで、なんなんで、なんで、なんで、なんでスプリングフロア発動してんの。あ、クッションか、ヨギボー製じゃなくてよかったな。ヨギボーだったら終わってますからね、あの時点で。おお、なんか貝殻の絵がある。うーん、おしゃれだね。かなりダメージを負っていますね。そして謎の足跡、チピチピチャパチャパしそうな足跡がありますね。パンが奥にあるけど、俺は外に出ればいいのかな？出られるかな？ここからは出られなそうですね。やばい、画面用意してきた。ちょっと最近三半規管がまたゲロ弱になってきましたね。あれかな、体調とかにもよるのかな。最近ね、暑かったり寒かったり、急にね、雨が降ってきたり、キャットフードだったり、いやー、悪質なドリブルされ、あれ？悪質ドリブルがね、されそうなんですけど、まあ、ドリブルで済めばいいですけどね、胃の中に旅に出るかもしれないんで、ちょっと怖いですね。どうすればいいんだ、これ。あ、窓開いてる、もしかして。あ、開いてんじゃん。よし、じゃあ行こうぜ。なんだ、楽勝じゃないか。あ、もうコロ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 転がるだけじゃん、あとは、ね、もう転がりながら行くだけじゃん。いいんだ、敷かれたレールが1本や2本でも、どうせ選びようがないんだ。転がっていけばいいだろう、ぶつかるまで。特殊能力を使うにはなるほど、なんかあっても俺自身が転がっていけばいいんだと。なるほど、俺自身が丸くなる、そして坂道を転がる。ふーん、物は言いよう、考えようだな。わあ、そうかそうかそうか、はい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 。あ、でその転がる、そのスピードが乗ってなくても自分自身が丸くなれば速攻でこのスピードも上げられると。これはすごいなあ。あ、この子強いね、すごく強い。ただその急にあの水じゃないところが発、ね、出てきてしまうのでびっくりしちゃうね。こっちが、お前そこ水流れてたじゃんってところで、おっと。あ、すごいね、ちょっとしたソニック・ザ・ヘッジホッグだ。あ、面白い面白い。だからそのだね、これ滝っていうか、ね、飛び込むところ、落下するところがあるときは基本的にはもう丸くなって、俺自身が丸くなることだ。で転がっていけばいいんだ。うん、でこうする。あー、気持ちいい。これはちょっと気持ちいいかもね。あー、気持ちがいいけど、あー、はいはいはい、あ、なるほどね。呼吸的な意味の寿命はそんなに変わらない、 ほぼほぼ変わらないと思うので、はいはいはい、なるほどね。まああとはじゃあもう転がってって祈るしかねえな。え、結構危なくない？いけいけいけ、よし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 、スーパーいい子だ。これはちょっとまだステージ、ね、ステージ1なんでね、レベル1はね、一番簡単なんだよ。あるちゃん、知ってるか？ここでね、ふんぞり返ってるようじゃ、この先生き残れないよ。
でもさ、自分が転がることしかできない、言ってしまえばね、逆に転がることしかできないんだから、そんなにね、ステージを難しくしようがない気がすると思ったのもつかの、まあそうか、別に金魚鉢の中ぶち込んじまえばいいのか、この子も金魚鉢の中入れてしまえば関係ないもんね。スキルとか使わせないよっていう泥仕合をさせていけば、何のこっちゃないですもんね。ちょっと無理があったか。ああ、ダメか。なるほど。ああ、またで、こっからか。結構遠いね。なるほどね。そんなに難しくないステージとか、スキル的にはそんなにね、大変じゃないから、まあ、そんなにチェックポイントなくても大丈夫だよねっていう圧力ですよね。こうプレッシャーをかけてくると俺に。頭にきますね。よし、行こう。多分難しくしようがないから、距離でねプレイヤーを追い詰めていこうっていう感じですよね。大丈夫大丈夫。何が一番今心配かっていうと、録音録画ができてるかですね。これ録音できてなかったら、まあ録画もね一緒、そう録画、あ、まあ一緒か、どうせ録音録画が、あ、そのメリットはあるか。どっちかができてないっていうのはありえないんで、どっちかができてれば、まあ、大丈夫。ブッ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 。で、こっち入っちゃって、そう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 。で、この激流に身を任せて同化してればいい。で、まあ、どっち側、右側にね、転ぶか、左側に転がっていくか、によっても、まあ、彼の寿命はね、かなり変わってくると思うんで、なるべくはね、まあ、まっすぐまっすぐ。行くしかないんですよね。で、この子、あれだね、力尽きると多分ね、スキル剥がしちゃうんですよね、自分で。解除したんで、もう、わらあがき&わらあがきっていうのがちょっとやりにくくなるかもしれないですね。さかなクン、あ、トビウオくんとか、もう確かそうだった気がするんだけど、お、やったね、これは、君はスターフィッシュ。ハリセンボンとかフグみたいなのって、スターフィッシュっていうんだ。かわいいね。57分か。フォレストストリーム。いいね。バーストストリーム。っぽくていいっすよね。ストリームって名前いいよね。ちょっとかっこいい。パワーストリーム。ストリームって何？力ってことかな？あ、転がって。OK。じゃあそしたら、まああと一つか二つくらいの貝殻。イチョウ？まあ葉っぱのところ、葉っぱじゃない、チェックポイントまで。行ったら区切りましょうか。いや、これもさ、途中までチェックポイントが、そのスキップできてよかったですよね。これガチ勢の人はどれくらいでやるんすかね。一時、なになになに、待て待て。あ、引っかかっちゃった。やばいね。こう、クオメ、ホールインワン状態になっちゃうと終わりますね。そっかそっかそっか。これは、調整ミスなのか、意図的に作り出した罠なのか、すごい怪しいところですよね。くそ。そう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 、オッケー。いや、これ今後ありそうですね。で、ドゥーンしたでしょ？ちょっと欲張って、君はちょっと待ってね。曲がいいね。はいはいはい。やることは分かった。あ、ちょっとスピードが乗らないな。もしかして、君、泳ぐの苦手？漂っていくタイプだったりするのかな？あー、俺が上手くないんだ、これ。よいしょ。こうでしょ？ブーメランスネークみたいな感じの雰囲気で転がっていく。そういや、新テニスの王子様はまたアニメやらないんですかね。知らないところで始まって知らないところで終わってたりもするんで、ちょっと怖いんですよね。
早くでかすぎんだろっていうのをね、ちゃんと音声として聞きたいっすよ。な、丸々すぎんだろって多分元ネタだと思うんですけど。やっぱ漫画もね、面白いっすよね。面白いとか、そのネタにしやすいイコール面白い漫画っていうわけではないと思うんですけど、あ、チェックポイントを通過したんで、ここで一旦区切りましょうか。お、次どこ行きゃいいんだ？多分、あ、奥に水辺があるんで、そこに向かっていく感じにすればいいにしても、あ、ここかな？ここをこんな感じでまっすぐ。ここをこんな感じで、だって。全然伝わんないよね。はい。ご視聴ありがとうございました。ああ、これ流れがついてるんですね、ちゃんと。